はい、どうも、靴ひもです。毎度ご視聴いただき、ありがとうございます。ということでね、久しぶりにピザメーカーやっていきたいと思います。第2回でございますね。これ、前回の動画でも少しお話しさせていただいたんですけども、世界的に、小さいお子様に大人気な、料理体験ができるゲーム、アプリでございますね。何しよっかなクレイジーにしよう。3×5 は7かな。よくわかんないっすね。ハロウィーン。あ、鍵がかかってるってことは、これ使えないんだな。鍵かかってないやつでやるか、じゃあ。イタリアンしかないじゃん。これ前やったじゃん。スキップ。で、これをな、こうするだけで、こうするだけでな、ほら、生地が一瞬で伸びるんだよ。これマジ楽しいよな。このトッピングがあるんすよ。このトッピング、前回、ノウハウを分かってなくてな。なんか、パイナップルを、なんか、大量にな、ばらまいてな、ダマになっちゃって、ちょっと見栄えが良くなかったんで、しかもなんかピーマンとか、もうはみ出てたしな、不衛生でございますね。だから、俺はちょっとこの、今回このピザ作りを通してな、ちょっと、なんかしないけど、今日ろれつ回ってないんじゃないのか？そう。で、まずね、前回見せたんだな、まずニンニクで香りつけ。ニンニクで香りつけ。オニオン。ソルト。あ、待って。水が先かな。ウォーター。で、トマトだな。トマト、これなんだっけ。あ、あれか。唐辛子か。で、こう。この DJ のごとくな。よーし。で、これを、ぶっかけていくと。ピザ生地にな。よし。で、こっからだ。こっからじゃない。これをまあ適当に。これに、チーズをな、振りかけることによって、オッケー。これはね、多分誰がやっても同じなんだよ。この先なんだよ。ここなんだよ。トッピングだよな。激辛でいこう。皆さん、辛いものはお好きですか？わいは好きですよ。最近、わい、鍋を食べるんですよ。鍋料理な？で、だしっていうのかな？味をつけるじゃないですか。皆さん、あれ、何にします？わいはね、あれ、七味唐辛子なんですね。粉末のな。煮込んだ、ベジタブルだったり、こんにゃく、あとは、そんぐらいかな。が入った鍋に、七味唐辛子をぶっかけて、摂取すると。それが、ワイの、鍋スタイルであると。こうするとね、口の中がピリピリしてね、温まるんすね。やっぱね、鍋にはピリ辛がいいっすね。はい。大量に唐辛子をかけて、で、最後の最後に、アクセントで、ね。見た目に似てる、トマトをセンターに。これで OK だよ。センス抜群すぎるだろう。このイラストさ、これ何なのかがわかんないんだよな。
肉ですかね、サラミでなんですかね。いいや、なしで。ファイヤー、ふぅ。でも、いいんじゃないの？いいじゃん、いい。いや、センスねえな、俺。やっぱりな。なにこれ？あ、広告でございますね。閉じる。ってことでね、今回の私の作品、美味しそうですね。ベロ噛んで今、最後までご視聴いただき、ありがとうございました。では。